こんにちは。名古屋大学乗松健チャンネルです。この動画ではナノカーボンへの世界への招待と題して高校生向けの研究紹介をしたいと思います。ナノテクノロジーという言葉をご存知でしょうか。ウィキペディアを見るとナノテクノロジーとは物質をナノメートルの領域、すなわち原子や分子のスケールにおいて自在に制御する技術と記載されています。ではナノメートルの世界とはどのような世界でしょうか。我々人間の身長はだいたい1から2メートルです。1メートルの1000分の1のサイズは1ミリメートルです。1ミリメートルをさらに1000分の1にすると1マイクロメートルになります。髪の毛の太さは数十マイクロメートル、ウイルスの大きさは 0.1 マイクロメートル程度です。1マイクロメートルをさらに1000分の1にした大きさが1ナノメートルです。1ナノメートルは10億分の1メートルです。原子の大きさがおよそ 0.1 から 0.2 ナノメートルなので、ナノの世界とはまさに原子の世界といえます。したがってナノカーボンとはナノメートルスケールの炭素材料のことになります。炭素と言われて皆さんは何を思い浮かべるでしょうか。木炭などの炭、ダイヤモンドや鉛筆の芯も炭素からできています。また皆さんを含む生物を構成する有機物の基本元素でもあります。ただこれらは私たちの目に見える大きさのものですので、ナノカーボンではありません。では実際にどのようなものがナノカーボンと呼ばれるのでしょうか。ここに示す3つの物質が代表的なナノカーボンです。左から0次元のフラーレン、1次元のカーボンナノチューブ、2次元のグラフェンです。フラーレンは炭素原子が60個集まってできたサッカーボール型の分子です。1985年にスモーリー、カール、クロトーの3人が発見し、彼らは1996年にノーベル化学賞を受賞しました。現在では化粧品に使われ、医薬品への応用も期待されています。カーボンナノチューブは名古屋大学の特別招聘教授でもある飯島澄夫先生が1991年に発見しました。グラフェンはガイムとノボセロフの2人が2004年に発表し、彼らは2010年にノーベル物理学賞を受けました。ここからは主にカーボンナノチューブとグラフェンについて詳しく紹介します。カーボンナノチューブは炭素の一次元的な構造に由来して様々な性質を持ちます。例えば高いヤング率や引っ張り強度を持つ強い材料であり、軽量であることから宇宙エレベーターの素材として期待されています。また熱や電気をよく流すため、半導体やリチウムイオン電池での利用も活発に研究されています。私が実際に使っているノートパソコンでは、カーボンナノチューブを使ったバッテリーが使われています。他にも、カーボンナノチューブには面白い性質があります。9個のネオジム磁石の上に、我々が作ったカーボンナノチューブとグラファイトの複合体を乗せると、ふよふよっと浮きます。これは、炭素が、重さに対して強い半磁性という性質を持つためです。半磁性とは磁場に対して逆方向に磁化する性質です。鉄などの強磁性体は磁石の N 極を近づけるとそこは S 極になるため磁石につきます。それに対して半磁性体は磁石の N 極を近づけるとその面が N 極になるため反発します。超電導リニアモーターカーが浮くのと同じ原理です。それに加えて炭素でできた材料は軽いので市販の磁石で簡単に浮かせることが可能です。次に2次元のグラフェンです。左上の図はグラフェンという言葉をタイトルに持つ論文が毎年何本出版されたかを示しています。ノーベル賞の出た2010年以降もその数は増え、ここ数年は毎日50本以上の論文が出版されています。もちろん毎日50本もの論文は実際には読めませんが、いかに活発な分野であるかがわかります。下にはAmazon でグラフェンで検索した結果を示しています。カーボンナノチューブと同様に軽くて強いことからテニスラケットの中心部分に使われ、グラフェンという名前で市販されています。グラフェンを使ったワイヤレスイヤホンは私も使っています。その他にもメガネのフレームやバッテリー、タイヤなどに使われています。これらは主に機械的強度を利用した例ですが、それと同じかそれ以上に期待されているのがエレクトロニクスへの応用です。右上の図は様々な情報通信デバイスの材料と動作周波数、出力の値を示しています。現在使われている携帯電話や 5G 通信では
主にシリコンを使ったデバイスが使われています。シリコンデバイスでは通信速度に対応する周波数はせいぜい数ギガヘルツが限界です。それに対してグラフェンを使うと遮断周波数が300ギガヘルツに到達することが報告されています。これはグラフェンを使うことで今より100倍速い通信が可能になることを示唆しています。私たちはそれを目指した研究を行っています。我々は SIC 熱分解法という手法でグラフェンを作っています。 SIC はシリコンと炭素からなる物質です。 SIC を1600度程度に加熱すると表面からシリコンのみが除去され、残った炭素がグラフェンを作ります。真ん中の原子間力顕微鏡像に示すようにグラフェンを形成した後も1ナノメートル程度の段差を持つ原子レベルで平坦な表面を維持しています。この表面のほぼ 100% を一層のグラフェンが覆った資料を作ることができます。この手法の特徴は大面積の単一方位グラフェンを絶縁性基板上に直接形成できることです。そのため先ほどのようなエレクトロニクス応用には非常に適しています。この技術に基づいて超高速な情報通信デバイスの開発を目指しています。似たようなやり方で SIC からカーボンナノチューブを作ることもできます。 SIC を用いたグラフェンやカーボンナノチューブの作成や作ったグラフェンによる研究例については別の動画で解説していますので概要欄からご覧ください。カーボンナノチューブやグラフェンなどのナノカーボンはナノメートルサイズであるため単独では目には見えません。これらのナノカーボンができたことを確かめるためには電子顕微鏡を使って直接観察することが最も確実です。左側には私たちの作った3層カーボンナノチューブを真ん中の透過型電子顕微鏡で観察した像を示しています。右側にはグラフェンの電子顕微鏡像を示しています。下の図のように基板上のグラフェンを側面から観察すると何層のグラフェンができているかを直接知ることができます。透過型電子顕微鏡によるカーボンナノチューブの観察についても別の動画で解説していますのでよろしければご覧ください。最後に我々が力を入れている国際交流について紹介します。グラフェンの研究者がノーベル賞を取った2010年からだいぶ年月が経ちました。そこでこれから我々はどこへ進んでいくのかをテーマとした国際シンポジウムを2017年に名古屋大学で開催しました。エピタキシャルグラフェン、つまり SIC 上グラフェンにおける世界的権威の先生方を多数ご招待し、昼は学術的議論を行い、夜は毎日飲み会に行き、最終日には伊勢神宮をご案内しました。このシンポジウムは2017年以降も続いていて、2018年には中国で、2019年にはドイツで開催されました。その次は2021年の予定でしたが、コロナの影響で開催することができませんでした。その代わりにコロナ禍で各国の研究者がどのような活動を行っているのか定期的に情報交換を行い、この状況を世界中みんなで乗り切ろうという活動を現在でも行っています。まとめです。10億分の1メートルであるナノカーボンの世界を透過型電子顕微鏡を使って直接見ることができます。熱や電気をよく伝え、強い材料であるカーボンナノチューブや次世代情報通信デバイス材料としても期待されるグラフェンについての研究を紹介しました。名古屋大学では私たちの他にも多くの研究者がナノカーボンの研究を楽しく行っています。ナノカーボン研究は名古屋大学の強みの一つでもあります。ご視聴ありがとうございました。